に乗せるとこんな感じです。テントが完成しました。すごく広々使えそうですね。はい、皆さんこんにちは、茅ヶ崎みなみです。いつも動画を見てくれてありがとうございます。今回はこちら、テンゲルスタンダードというねテントをご紹介したいなと思います。はい、それじゃあまずはじめにこのテントについて簡単に説明したいなと思います。このテントはノマディカさんというブランドと天幕デザインさんというねブランドが共同開発して作られたテントみたいです。それでこのノマディカさんというねブランドを立ち上げた方が小林由里子さんという方なんですけど、バイクに乗って長年ねキャンプツーリングをされている方なんですよね。ちなみにね、以前私がやったちがみなオフ会というイベントはこの小林さんという方がやっているイベントに相乗りさせてもらう形で行ったので、何度かねお話しさせてもらったことあるんですが、キャンプツーリングへのね思いが溢れている方だなぁなんて思いました。女性キャンパーさんとしての視点とバイク乗りとしてのね視点が加わったこのテントがどんな感じなのかね、今からめっちゃ楽しみです。はい、それじゃあこのテントのスペックについてさらっと触れていきたいなと思います。ちがみなの動画。はい、まず収納サイズですが、幅が50センチ、直径が22センチで、重さがだいたい4キログラムです。ちなみにね、家具に乗せるとこんな感じです。はい、このサイズ感だとね全然違和感とかは感じないですね。むしろね、なんていうかフィットしてるように感じます。ちがみなの動画。はい、それじゃあ早速テントの設営行ってみましょう。はい、それじゃあまずはじめにこのフットプリントを引いていきたいなと思います。中身もね確認してみますね。はい、下にクシートとペグが入っています。はい、それじゃあ広げます。ちがみなの動画。はい、それじゃあねテントを開封します。中に入っているものはフライシートが1つ、インナーテントが1つ、ポール、グレーが2つ、ブラックが1つ、ペグが13本で機材付き針網が4個、あとは説明書類が入っていました。はい、中に入っているものはざっとこんな感じです。ちなみにカラーリングについてなんですが、私が持っているものは山吹です。で、他にも種類があってグリーンがあります。山吹とグリーンの2色展開になっているみたいです。ちがみなの動画。はい、それじゃあ最初にねインナーから広げていきます。はい、灰色のポールを組み立てます。熱っ。はい、というわけでとりあえずねインナーテントが完成しました。この上から黒いポールをねかけて、その上にフライシートをかけるみたいなので、続けてねやってみたいなと思います。ちがみなの動画。は
いうわけでひとまずテントが完成しました。どうですかね、結構ね広々とした感じのテントですね。あんなにねコンパクトだったのに思いのほか大きいテントに組み上がりました。それじゃあね、このテントの前室部分とインナーテントの部分をね見ていきたいなと思います。ちがみなの動画、はい見えますかね、インナー部分なんですけど、椅子とねテーブルがね置けて結構ね広々としています。天井もね広々していて、雨の日キャンプとかでも割と窮屈感がなく使えるんじゃないのかなと思います。あとはね、こうやって前室が広いとこれから夏場暑くなってきた時とかに日よけとして使えるっていうのもすごくねありがたいなと思います。はい、それでは次はインナーテントの中を見ていきたいなと思います。はい、結構ね広々していますね。ソロでももちろん使えるんですけど、一応ね2人ぐらい寝れるみたいです。はい、そして寝っ転がってみるとこんな感じです。ソロだとねすごく広々使えそうですね。そして2人分だと、私ここ1人分だとしてもう1人ここ、よいしょ。はい、こんな感じで2人でもね使える仕様になっているみたいです。はい、ちょっとね寝転がってみたんですけど、ソロだと本当に広々と使えて、2人だとね私ぐらいのサイズの人が2人寝る分には結構広々使えるんじゃないのかなと思うんですけど、体格のいい男性が使うとしたらちょっとね窮屈感がもしかしたらあるかもしれないですね。でもソロで使う分にはすごくね広々使えるんじゃないのかなと思います。それでこのねちょっと入り口部分なんですけど、ここにメッシュのポケットがあるので、この中にね入れちゃえばいいみたいです。はい、こんな感じでねめっちゃねすっきりしました。はい、あとねこのテントのすごくいいなっていう風に思った部分があって、それはねポケットがねめっちゃたくさんついてるんですよ。こっち側にまず3つついていて、実はね反対側にもね同じようなポケットが3つねついています。それでねこのポケット個人的にねすごくありがたいなと思っていて、この室内部分を使うのって基本的に夜になるじゃないですか。やっぱ夜だと光が足りないからなくし物をねしやすいんですよね。どこに何が置いたか把握しきれなくなっちゃう時があるんですよね。なのでそういう時にねこういったポケットがあると、ここはバッテリーケース、ここはキャンプ道具、ここはメイク入れみたいな感じで夜の間にねこうやって大雑把に分けておいてなくし物をしなそうですごくいいなーなんて思いました。それでこのインナーテントのすごいところが、実はねこれ上の部分にもねメッシュのポケットがついています。もちろんねライトをくくりつけられるフックもねあるんですけど、フックがついてないライトとかもさっとねそこに入れて明かりを照らせるっていうのはすごく便利なんじゃないのかなと思いました。ちがみなの動画、はい、というわけで皆さんいかがだったでしょうか。今回私は初めて吊り下げ式のテントというものを設営してみたんですけど、このテントはポールとグロメットベルトの色分けが施されていて、初心者の私でも迷うことなくサクッとね設営ができちゃいました。このテンゲルスタンダードというテントは見た感じもねすごくね質が良さそうだし、インナーテント部分はポケットが多かったりとか、すごくね工夫がね施されているテントだなーなんて感じました。あと本当にすごいなって思ったのがこの前室です。すっごく広々なんですよ。さっきも見てもらったからもう分かってるよっていう人が多いと思うんですけど、こういったね前室部分が広いテントって純粋にねいいものだなーなんて思いました。バイクに積んでいくにもそんなにね大きさも大きすぎないから家具にも乗せられるし、今後のキャンプツーリングでもねどんどん活用していこうかなと思います。それでは最後まで動画を見てくれてありがとうございました。この動画が少しでもいいねって思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやってるので概要欄からフォローお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。